こんなトイレの花子さんは嫌だ。はい、いびきが聞こえる。いやー、これは嫌ですね。起きてろと。起きてるか、もしくは寝るんだったら静かに潜めと。いびきなんて聞こえたら営業二課の鈴木課長が寝てるのかなーなんていう風に思っちゃいますからね。しかも寝てる状態でこっちの問いかけにはちゃんと答えてくれるのかなーなんていう風にこちら側がもう不安に思っちゃいますからね。睡眠時無呼吸症候群になってないかなーなんていう健康面での問題もね、不安に思っちゃいますからね。しかも無理やり起こして遊びに誘ったところで、寝起きのだいぶテンション低めな花子さんと遊ぶことになりますからね。いや、こちらとしてもね、遊ぶ気がないなら参加するんじゃないと、テンション低めなやつがいるとこっちの遊ぶ意識も下がっちゃうんだけど、っていう風に思っちゃいますからね。やっぱりこれはもう嫌ですね。